冷蔵庫に入れるほど早く傷む、きゅうり保存の大きな勘違いとは、きゅうりを買ってきたら、とりあえず冷蔵庫の野菜室に入れていませんか？実はその何気ない習慣が、きゅうりをどんどん傷めているかもしれません。買ったばかりの時はパリッとしていたのに、数日後には柔らかくなったり、水っぽくなったり、気づけば表面にカビが出ていたなんてことありませんか？ちゃんと冷蔵庫に入れていたのになぜと思う方も多いはずです。でも実は、きゅうりには意外と知られていない弱点があるんです。その弱点を知らずに保存すると、鮮度も食感もどんどん失われてしまいます。ところが、毎日大量の野菜を扱うお惣菜店や八百屋の人たちは、一般家庭とは少し違う方法で保存しているそうです。その一手間だけで、シャキシャキ感が長く続き、無駄に捨てることも減るのだとか。家にあるもので簡単にできる方法だと言われています。では、その方法とは一体何なのでしょうか？答えを知りたい方は、画面を素早く2回タップして、今すぐコメント欄をチェックしてください。